かきぐきかきぐきかしぶくかしぶくかなるこかなるこちゃきぐちちゃきぐちちゃしぶちゅちゃしぶちゅちゃなるちょちゃなるちょたきぐてたきぐてたしぶとたしぶとたじんぼてたじんぼてしゃきぐししゃきぐししゃしぶしゅしゃしぶしゅしゃなるしょしゃなるしょかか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 かがかがじゃかじゃちゃかちゃちゃかちゃたかたなかなぱかぱぱかぱまかまざかざцаかざしゃかしゃやかやらかららからしゃかしゃあかあかかかばかばぱかぱばぱばたかたばたばらからばらばじゃきぐちかじたきぐてかてまきぐみかみさきぐつかつしゃきぐしかしさきぐすかしやきぐいかいらきぐりかししゃきぐしかしさきぐしかしかしぐくかくかしぐくかくちゃしぐちゅかちゅたしぐとかとたしぐとかとぱしぐぷかぷさしぐすかすあしぐうかうらしぐるかるしゃしぐしゅかしゅかじんぼけかきかじんぼけかきたじんぼてかてさじんぼつかつらじんぼれかしかなるこかこかなるこかこじゃなるじょかじょちゃなるちょかちょにゃなるにょかにょたなるとかとたなるとかとたなるとかとまなるもかもしゃなるしょかしょさなるそかそあなるおかおらなるろかろしゃなるしょかしょさなるそかそたきぐてかててまきぐみかみみあしぐうかう
爸五吧，下写个修卡修爸修吧，看那如考卡考嘛考吗？加那如脚卡脚，咋整不字脚字？马整不米，打那如刀卡刀，没刀。下那如小卡小，怕写个铺，小铺。卡牙康，卡牙康，牙牙牙，掐牙枪，大牙当，踏牙汤，塔牙糖，拿牙囊，把牙帮，马牙忙，擦牙仓，下牙香，撒牙桑，压牙羊，让牙让，拉牙郎，下牙香，撒牙桑，哈牙夯，啊牙昂，加起个金牙金，恰起个青牙青，打起个钉牙钉，他起个听啊听，拿起个拧啊拧，买起个明啊明，下起个行啊行，撒起个行啊行，ra起个行啊行，下起个行啊行，卡写个空啊空，卡写个空啊空。加写个中啊中，伢写个牛啊牛，他写个通啊通，他写个通啊通，怕写个碰啊碰，怕写个碰啊碰，下写个熊啊熊，拉写个龙啊龙，康啊康，爸康吧。烫啊烫，卡烫个，昂啊昂，拉卡拉，昂拉，苍啊苍，苍，下起个行啊行，卡行卡，下起个行啊行，恰行恰，他写个通啊通，通。怕写个碰啊碰，哇碰哇。